最後の仲間サンダースとのライライをゲット。ついに6匹揃ったパーティーでペパーとのリベンジバトルへと挑んだ。結果はギリギリの逆転勝利。その勢いでクラベルとのバトルにも勝つことに成功する。今日はマジボスといよいよ対面だ。頑張れカナタ。さあ続きをやっていきましょう。前回クラベル校長を倒して、次カシオペアさんといよいよ戦うという感じなんですが、夜の学校のグラウンド、ここに行ってみたいと思います。グラウンドにやってまいりました。ボタンちゃん、カナタ、そんな気はしてたぞ。来てくれたか。私がカシオペアなのね。なんか途中からうっすらそんな感じはしてたよね。っていうかすんごい悪い顔するじゃん。ふっ、驚愕しただろ。私こそがマジボス、そしてカシオペアの正体だ。学校前で下っ端を倒したあなたの強さを見て、スターダスト大作戦を思いついたのだ。私の力さえあれば LP などユミズのごとく増やせる。それ悪いことやってんじゃない？なんかあのパソコンのなんか悪い技術とかやってんじゃない？報酬があれば乗ってくると思ってんの。補給班としてずっと動向を見張っていたぞ。あ、なんかすごい悪い口ぶりで言ってるな。あとは私を打ち負かせばスター団は完璧に終わる。そのために動いてもらった。だが同時にスター団を終わらせたくない気持ちもある。やすやすと負けるわけにはいかない。最後の勝負、準備はできているか。ちょっと説明がなんか足りない気もするけど、まあカシオペアイコールボタンちゃんだったと。戦うか。感謝する。なんで終わらせたくないかとかもちょっとよくわかんない気もするけどね。すまない、待たせたな。寝る気になってた時間がかかってたんだね。タイム先生の配信部が、いや準備に手間取ってな。もしかしてその声はネルケか。ボタン、やはり、いやあんたか。カシオペアだったのか。あ、そうだ、ネルケにも一仕事頼もうか。これから起こることを動画で撮影してもらうぞ。ん？勝敗を全団員に通達するからな。そういうことか。あ、わかった。おお、いよいよカシオペアさんとのラストバトル、改めて名乗っておこうか。私がスター団マジボスカシオペアではなく、ボタン、マジボスの力の前に神戸を垂れてひれ伏すがいい。なんかちょっと可愛いな。無理して頑張ってる感じあるけど、まあ強いんだろうな。スター団のボタンが勝負を仕掛けてきた。サシスセソが今言いづらいです。あのね、舌先に口内炎ができててね、サシスセソが言いづらいのよ。カシオペアとかさ、スター団とか言いづらいの。勝負するなら手を抜かない。それがスター団の起きて。よし、ブラッキー、かわいいポケモン使うじゃん。 5、62? いけると思うぞ。ここは悪タイプに対してローキック打っていこう。ちっちゃいね。ツン弱い、めちゃめちゃ入った。これいけるな。急所か。サイコキネシスはまずい。オッケー、半分入らない。なんでさ、レベル差こんなんのにさ、結構こっちの方が強いんだろう。いいね、いけそうかも。えらいぞピョコマル、喜んでる。そしてレベルが上がっていく。インファイト、あ、覚えさせるか。瓦割りよりいいよね。瓦割りじゃない、ローキックよりいいよね。120。もうこれ打っちゃうと防御と特防が下がるんですが、インファイトに変えちゃいましょう。威力が高いから。そう、この勝ち抜きじゃなくて入れ替えだから、打ったら引っ込めばいいみたいな、そういうところあるからね。あれ？サンダース使ってくるの？地面で行くか。地震で行こう。フリ太郎。あ、そういうことか。EV の進化系を使ってくるんだ、ボタンちゃんは。ウィズ。かわいいじゃん。なんかポケカとかでさ、ボタンちゃんの SR、ブイズに囲まれてるボタンちゃんのカードとか出てくんないかな。絶対欲しい。地震打っていく。ここは特に何もせずに打っていくでいいかな。どうしようかな。なんかステールスロック巻いとく。なんかなんやかんやまだ長いから、
電光石火全然大丈夫。オッケー、これステルスロックいいんじゃない。何気にこのね、ちょいダメージ与えるステルスロック大事だったりしますからね。ステルスロックも言いづらい。ビタミン取ろう。自信。オッケー、強い。オッケー。電光石火全然大丈夫。フリ太郎はやっぱね、硬いですね。強い。これはいけるな。結構いけるな、これ。シャワーズ。これこそライライでしょ。ライライに変えていく。いいよ。フリ太郎ナイス。いけ、ライライ。やっぱね、電気が一人いると安心度が違いますね。かわいいシャワーズ。ここはもう絶対先に動くんで、10万ボルト一撃ズドンで倒せないかな。レベル53対62、怪しいけど、まあまあまあ、でも変に電磁波とか打つ必要もないと思うんで、10万ボルト。え、向こうの方が早い。マジレベル差があるって。あ、つぶらな瞳がそういう技だったのか。先制するんだっけあれ、確か。ナイス。ライライライ。やばい。余裕かもしれん。ブースター。ここはピョコ丸。ライライ交代、戻れ。よくやった。いけ、ピョコ丸。ここテラスタル使っていくか。なんかね、他にもう使う瞬間なさそうだし、ここ最後テラスタル使っていきましょう。おー、ステルスロックがかなりダメージ入った。岩パイプ扱いなんですよ、ステルスロックって。だから相手が炎とかそういう岩が抜群入る人にとってはすごい大きくステルスロックのダメージ量が入るっていう感じですね。いけ、いいぞいいぞ、頑張れピョコ丸。早い、先に当てていく。オッケーオッケーオッケー、ナイス。リーフや葉っぱタイプ、草タイプ、氷でいくか。いいね、氷でいこう。ナイスピョコ丸。いやー、なんかでも勝ち抜きでやりたかったな。多分同じ寂しい覚えしてるポケモンファンいっぱいいると思う。さて、ここ氷の牙ズドン。あ、向こう早い。大丈夫。オッケー、ナイス、強い。じゃあ命中100の技を打っていきましょう。神砕く。よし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 。ニンフィア、最後エースニンフィアなんだ。やっぱ可愛いもの好きなんだな。じゃあここは抜群を取れるカルタ、デカハンマーで一撃で倒していきましょう。こうやって弱点をついていけばレベル差は結構なんとかなりますね。この流れでポケモンリーグもいけそうだな。申し分ない強さかな。ボスたちがやられるわけだ。バックハンド、バックハンドモンスターボール投げでした。今気づきました。あんまりいないよね。初めて見たかもしれん。これはデカハンマー。星々のようにテラスタル、なりたい自分に変身しろ。なりたい自分に変身しろってさ、なんかこれメッセージこもってんじゃない。なんかそのスター団にいたわけでしょ。だってこのボタンちゃんもさ、多分いじめられててみたいな。なりたい自分に変身しろ。で、この可愛いクラスの人気者みたいなこのニンフィアちゃんにちょっと憧れてんのよ。すいません、倒させていただきました。対戦ありがとうございました。なんて可愛い、質感可愛いな、ニンフィア。よし、勝ったぞ。いけたいけた。厳しいかなって思ったけど全然いけたわ。あ、怒った。これで終わり。さ
3240円。ごめん、これお年玉全部いったな俺。ごめん、ボタンちゃんのお年玉全部いったわ。終わったよみんな。この回想は気になるね。じっくり見ていこう。これはこれで終わりにしよう。カシオペアは結局この5人と会ったことないって5人も言ってたもんね、確かね。終わりってスターダム解散って、それさマジで言ってんの？スター大作戦のせい、ちょっとやりすぎた。これは回想ですね。そのいじめっ子たちをコテンパにしすぎちゃったと。まあド派手にやったからな、校庭にいじめっ子ども集めてさ。でも私たち結局喧嘩も何もしてないよ。こちらはいじめをやめれば断固戦うと決意を述べたのに、無血の勝利でありましたが、そしたら相手は尻尾巻いて逃げてったってことでしょ。俺たちの格好にビビったのか、あいつらポケモン勝負もせずに泣きながら謝ってるだけだったわ。でもあの後いじめっ子たちみんな大騒ぎして逃げちゃって、問題が大きくなりすぎた。うちらもただじゃ済まないよ。確かにまずいかもね。うちが何とかする。一人で責任取ったって言ってたわ。なんか海外に留学行ったみたいなこと言ってたわ。おい何言ってんだ。スターダン始めたのはうち、みんなを巻き込んだのもうちだから、うちがけじめつける。マジボス殿、いじめなくなったんだし、みんなは学校行って。てめえはどうすんだ。うちは学校は行けないんだ。なんでよ、もう引きこもる必要ないでしょ。ボタンちゃんは引きこもりだったんだよね。みんなにはありがとうしか言えない。リアルで会ったことないのに優しくしてくれて嬉しかったろうな、友達ができたことは。ちょっとマジボスちゃん、言い方お別れっぽいよ。やること終わるから。何をおっしゃってるでござるか。ちょっとマジボスってば。ん、一人で背負ったと。こんな近くにいたんだな。バイバイ、ありがとう、さようなら、そういう感じか。うわ、男気ない。ボタンちゃん女の子だけど男気だったんだこれ。ありがとう、カネタ、寝るけ。確かに見届けたぜ。これでうちもスターダンも終わ。待ってくだ、くれないか。改めて確認したいことがある。確認？マジボスであるあんたがなぜスターダスト大作戦を企てた。解散しようって言ったのに誰も段やめないから。やっぱボタンちゃん一人だけにさしておけなかったんだよ。みんな優しいから、ボスの子に。マジボスが命令しても、お願いはしても命令はしない、そういう段の掟だし。うわ素敵じゃん、対等でありたいとね。掟、ボスたちも掟を大事にしていた。だから起きて使って団を解散させようと思った。起きてで決められた理由ならみんなスター団を辞めると。そう、起きてにのっとって戦わなきゃダメだった。だからバトルが強いというかセンスを感じたカナタにお願いして倒してもらうをやってほしかったってことだよね。そうすれば倒されたら起きてにのっとって辞めざるを得ないからみたいな。それでスターダスト大作戦を。カシオペア、最後に一つ聞かせてくれ。あんたにとってスターダ、ダンの仲間たちはどういう存在なんだ。大切な仲間、友達みたいに答えるんじゃないか。大事な宝も、そういうことか。うわ最高じゃんボタンちゃん。うわー、宝探し成功してる子ここに一人いたわ。宝物か、なるほど、いいこと言うじゃん。わ、これグッときてるわ。よろしい、よくわかりましたボタンさん。は？私からボタンさんにお話ししたいことがあるのです。え、喋り方どうした、急に怖。そうですね、まず正体を明かしましょう。あ、そっか、もしかしてこれボタンちゃん気づいてない？これ本当に気づいてなかったっぽいな。こ、校長、カシオペアがボタンさんならば、ネルケはクラベルだったのです。まあ、
ボタンとネルケは直接顔を合わせることはほとんどなかったかな。だからまあ気づかないのも無理はないということにしておこう。いや、なんで？スター団の皆さんときちんとお話しするためです。教師と生徒、まして校長が相手では皆さんの本音が聞けないと思ったからです。ああ、校長なりの考えでああいう格好してたんだね。だからって変装までする？ズラのチョイスも意味わからん。コン、そろそろいいでしょうか。皆さんいらしてください。ボスたち？ボスたち？ボスたち5人？この感じはそうだな、宝物たちだな。ほら。え？あ、ムービーだ。ここはもう、コントローラー覚えてみよう。ピーちゃん、ピーニャのことピーちゃんって呼んでる。久しぶりってか、初めましてだろ。本当の名前も今知ったしさ。ああ、そうか。メロちゃん。初めて見るマジボスのご尊顔、誠に眼福でござるな。オタクだからなんかこういう喋り方なんだね。シュウメイはシュウちゃんとかじゃないんだ。本名ボタンだっけ。元気にしてたの。ちょっとぶっきらぼう。あ、でも笑顔だ。オルク。あ、ビワネ。やっと会えたね。すっごく心配してたんだよ。ビワネ。口の動きがちゃんとセリフに合ってる。じゃあせーので。なんだなんだ。あー、そうか、お疲れ様でした。かわいいな、みんな。うわ、なんかグッときたな。うん、やる？ボタンちゃんも。いや、なんか最後やるかな。さて、ボタンさん、そしてボスの皆さん、学校に戻っておいでって言うだろう。言ってほしいよ。アカデミーを代表しスター団に申し上げます。勘違いしててごめんなさいまで言った方がいいと思うな。そう、素晴らしい。そして、いやー、ここ4秒5秒下げてほしかった。この1秒ペコリじゃなくてって前回言ったでしょ、クラベルさん。まあでも頭を下げたのは偉い。本当に申し訳ございませんでした。ちゃんとこれをね、しかもクラベルの責任じゃないじゃん。前の学校関係者の責任なのに今現校長だからちゃんと謝るっていう、これは素晴らしいですね。しかし4秒下げてほしかった。アカデミー校長クラベル、一生の不覚です。え、スター団結成の理由、活躍はボスの皆さんに聞きました。私が赴任してから見ていたいじめのないアカデミーの姿は、あなた方の悲しみと怒り、勇気が勝ち取っていたということ。スター大作戦のおかげでしたね。結論から言います。スター団への解散要望及びボスの皆さんへの退学勧告は直ちに撤回いたします。素晴らしい。つまりそれってさ、え、スター団の解散はもはや必要ありません。あ、そのまんまスター団としていていいよっても言ってあげるんだ。優しいじゃん。やった、ボタンちゃん、これからもみんな一緒だよ。強越至極でござる。でもうちみんなを裏切って、裏切ったと思ってないよ。スターダスト大作戦のことクラベル校長から聞いたよ。団にこだわって退学しそうな僕らを心配しての行動だろ。普通に解散って言われても、はい、そうですかって俺らじゃねえし、我らを思うボタン殿の心中察するにあまりある。心配させてごめんね。私たちもう大丈夫だとしても、ボタンちゃんはでも何が気がかりなんだ。もういいじゃん、こう仲間になれば。話を続けますね。先ほど申し上げたようにスター団への解散要望は取り下げます。ただしスター団の皆さんが行った長い無断欠席、制服の改造、アカデミー備品の勝手な持ち出し、これは取り締まると、ライドポケモンの改造および暴走などなどなど、学則違反もろもろは見過ごせません。それでこそ校長、アメとムチってやつですね。これはいい気持ちの旬ですよ。故に処分として奉仕活動をしてもらいます。実にちょうどいい、センスいいわ、クラベルさん。奉仕活動、はい。スター団の皆さんには STC の運営をお願いします。これ初めて聞く言葉だね。 ST 何の略。スター、うわー、わかんねー。なんか G とかあったらゴミ拾いとかなんかあるんだけど、 STC わかんねーな。スターはスター、トレーニングはトレ
T はトレーニング、C はセンターを意味します。スタートレーニングセンター、なんか思ったよりまともだったわ。アカデミーとポケモンリーグで新設するトレーナーを育成するための施設です。ん？ほう、これはカナダさんがアジトに勝ち込んでるのを見てひらめきました。比べるビジネスマンすぎる。やばい、そこにビジネスチャンスを感じて新しい商売やろうとしてるわ。嫌いじゃないな。スターランの戦法やアジトはユニークかつ独創的ですので、アジトはトレーニング施設として、スターランは STC スタッフとしてただ働きしていただきます。なんと、以上問題はございますか？いや、楽しそうだし、なんかウィンウィンっぽいけど。俺たちが言うのも変だけどさ、ボタンも一緒にやろう。強いしな、ボタンちゃん。さよ、ボタン殿も共に。学校も一緒に通う。何があっても私たちが守るよ。美はね、優しいんだよな、マジで。ただも学校も両立できたらいいなって僕らで話してたんだ。もう僕に戻ったんだね、ピーニャは。真面目な元生徒会長だった頃の僕呼びに。ダメか。みんな、カナタどう思う？いいと思う。頑張って。でも、うんうん、いいのよ。もうボタンちゃん背中押してあげるから。今決めなくても大丈夫ですよ。ゆっくり考えてください。校長、大人の余裕だ。ひとまず解散しましょうか。ダンではなく、この場を。なんかいいこと言うな。なんかやっぱ話うまいんだろうな。やっぱこれさ、演説とかさ、プレゼントがうまいからさ、校長まで上り詰めてるんだろうね。カナタさんは後ほど校長室まで来ていただけますか？オッケー。いやー、いい物語だった。一件落着、無事解決。あ、久しぶりに来た。 IH コンロもずっと使ってなかった。校長室やってきたけど、なんか改めて見るとめっちゃ広くない？え、校長室でしょこれ。ポケモンのモンスターボールのなんかかっこいい、これなんだ、押せないわ。そしてさ、こんなに、何ここ、職員室でもないのにさ、なんでこんなに、ここ、誰が常駐する用の席なんだろう。え、ちょっと謎だな。校長室謎だったわ。カナタさん、いらっしゃいましたか？スター団の一件に関してお礼を伝えたくてお呼びしました。オッケー、あなたがいなければ私はスター団の皆さんに誤った処分をしてしまうところでした。誠にありがとうございます。こうなんかさ、自分の間違いというかさ、なんかそのミスというかをさ、ちゃんと素直に認めて謝れるし、感謝できる大人、素晴らしいと思いますね。コンコンコン。どなたでしょうか？ボタンです。どうぞ入ってください。あれ、お邪魔します。 STC、 みんなとやってみたいんですけど。あ、よかった、考えまとまったんだね。それは素晴らしいですね。いいお返事をありがとうございます。それではあなたたちは明日からタダで働いてもらいます。あ、でもあのうちみんなより処分重くなるような気がしてて。ああ、スターダスト大作戦を指揮したからですか？いや、違くて、うち完璧悪いこともしてて、人のスマホにハッキングしてはいけません。あと LP を勝手にこう不正に作り出してはいけません。完璧悪いこと？ん？じゃあでしょ？スターダスト大作戦でギャラとして配ってた LP、あれ、リーグの LP 管理システムハッキングして盗んでたの？ちょっと不正発行してて、ダメでしょ？やばい、その黒い金もらっちゃったわ、カナタ。で、この LP ちょっと使っちゃったわ、やばい。まずい、カナタまで逮捕されちゃう。ああ、なんということ、やばい、片棒担いだ。知らなかったとはいえ、そもそもポケモンリーグのシステムをハッキングできるとは、なんて技術力だ。いや、そんなにむずくない、じゃなくて、ごめんなさい。おもろ、本当に天才なんだろうな。さすがにその件は私の範疇を超えますね。そうだね、司法が介入しないといけないよね。ポケモンリーグのトップ、おもらかさんにも相談してみます。あー、そこの権利持ってた人が OK って言えばまあ大丈夫みたいな感じか。ですよね。申し訳ありませんが、カナタさんは席を外していただけますか？はい、わかりました。あ、外出たら着信。なんか進むか。お、カナタ、カシオペアじゃないんだ。カナタ、ボタン、ちょっと話し合って、うちらが初めて会った学校の階段前に来てほしい。オッケー、行きます。待ってる。ん？なんか思いを馳せてるかな。話があるって言われたから来ましたけど。かわいい、お疲れ様でした。ポーズもやってほしいな。団作ったメンバー6人で最初に考えた挨拶、ダサすぎて逆にありだよね。その感性はあるんだね。
なんか笑い方めっちゃ可愛いんだけど、この首ちょっと前でさ、猫背でさ、ケタケタ笑ってる感じめっちゃ可愛い。LP 不正発行の件、やばいことになると思ったのに、あっさり許されて、マジ？なんで？どうなった？ポケモンリーグでエンジニアとして奉仕作業すればチャラだって。くぅ、やつらも。くそ、そういうことか。その取られた分以上の奉仕をさせると。くぅ、このね、大人たちのその、なんか、悪どさに気づいてないね、純粋さゆえに。卒業後もぜひ来てほしいって言われた。まずい。在学中は、なんだっけ ?L、なんとか C で、STC で働かされて、卒業後も、そのポケモンリーグという名のブラック企業で奉仕作業をさせられるのか。校長にも、おもだかって人にも、なんかすごく褒められたし、ボタンちゃん搾取されてしまう、大丈夫か、素晴らしい才能だとか。のぞいてごめん、リアルで話すの苦手な。うまく言葉が出てこないし、だけど、ありがとう。ございました。なんか、みんな成長してるわ。みんな成長してるね。なんかその、スターガンのみんなもだし、校長もだし、ボタンちゃんもだし、めっちゃ成長してるわ。いい物語だったな。彼方のおかげで、スターガンも仲間も救われた。感謝してもしきれない。だからこれ、つって、不正発行した LP たんまりくれたら怖いけど大丈夫。何くれる？流星群。これ、不正発行した LP で買ってない？大丈夫？自分のお年玉で買った？ 3 万全部奪っちゃったけど。流星君、頭新ポケットにしまった。あなたなら多分使えるはず。それと、彼方に借り返したい。何かあったら言って。ん？特に機械とかハッキングとか得意分野。まあ、ハッキングっていうのはね、悪い言葉じゃないですからね。なんか、習ったぞ。昔、テストで。カナタが困った時は、今度はうちが助けるんで。あ、ありがとう。じゃあ、またね。お疲れ様でした。かわいい、この走り方。めっちゃ女の子じゃん。オッケー、スターラストストリート。クリア。なんかこの物語一番良かったわ。あの、マフィティフも結構感動だったけど、スターラストストリート。なんか登場人物全員成長したのが、すげえ良かったと思う。よしよし。これで残すところ、ポケモンリーグ挑戦だけになりましたね。ここですね。ここは、まあ、たくさんのトレーナーと戦うから、さすがにちょっと厳しいとは思うんだけど、でも、今までのこのさ、クラベル戦、ボタン戦とか、あと一個前のペパー戦とか見た感じ、このぐらいのレベルでも、なんかいけそうな気もするよね。相手と多分、5とか、7とか、違うと思うんだけど、このまんま行ってみよう。せっかくいいメンバーが揃ったし、うん。上手に入れ替えとかしていけば、ポケモンリーグもいける気がします。じゃあ次回からだね。ちょっと今回はバトル1回しかしなかったんですけど、でも、物語めっちゃじっくり見たんで、時間が結構経ちました。ということで、今日はここまでにして、次回からバトル編ですね。ポケモンリーグ再挑戦編、やっていきたいと思います。それでは今日もご視聴ありがとうございました。それでは、また見てください。お疲れ様でした。バイバイ。